いや、これ欲しすぎるやん、このキス。いいよ。なんで飛行機の羽？ハロー、ワッツアップヨーラブン、皆さんどうも、YT プラスのゆきえんだ、どうも、バカツンだ。本日ご紹介するアーティスト、はこちらでございます。アイブの I am をね、リアクションしていこうかなと思っております。ありがとうございます。その前にね、アイブカムバおめでとうございます。ありがとうございます。4月とかちょっとね、本日撮影日ね、4月12日2日前になっちゃうんですけど、カムバいたしました。おめでとうございます。ケプラとね、オランシャイミングでね、カムバということでね、とてもね、たくさんのミュージックビデオ一緒に見られたりね、たくさんの曲をね一緒に何回も聴ける、とってもね、至福な一日になりましたね。4月10日、とても至福な一日になりました。今回の I am はキッチとまたね、反対側のこの私たちのこの何ですか、Born This Way ですよね。レディーガガの Born This Way、 代表作でのね、代表曲の Born This Way のようなね、私たちを見て、私たちを聴いて、私たちのこのね、コンセプトを捉えてくださいみたいな感じでね、ファンにもっともっと投げかけるようなね、この素晴らしい楽曲になっておりますので、皆さんとね、一緒にリアクション動画を見ていこうかなと、していこうかなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。その前にね、現在IVE のナホイレイちゃんが体調不良でね、一時活動休止となっておりますね。早くまあ体調戻ってほしいのも山々なんですが、アイドルはね、もう3時間寝れて、4時間寝れて、そんまにね、そんぐらいの数時間寝れて、やっとのこと、数時間寝れて幸せって思うぐらいのハードスケジュールをね、毎日毎日小刻みに、たくさんのね、韓国で活動するんじゃなくて、日本に来たりね、違う国に行ったりと、多忙な一日を過ごしてるわけです。多忙な一年を過ごしてるわけです。そりゃまあ、体調崩しますよ。そしてね、美の意識もしなあかんしね、ファンからの影響、ファンからのファンサービスを忘れずにね、笑顔でいるっていうことのね、メンタルの強さはとても大事なのでね、一日でも早く無理せずにご自愛していただけたらなと思っております。レイちゃんの笑顔を見るためにね、僕らも頑張っていきましょう。ダイブの皆さんもね、頑張って応援していきましょう。よろしくお願いいたします。それでは見ていきましょう。アイフおっしゃいくぞー。では見ていきましょう。 I am。 ダラレル、ウォニョンから始まります。あ、しかも今回もウォニョンが最高ですね。あー、いい。あ、フェイタリティ、やばい、射抜かれた、射抜かれたでございます。なんかこのウォニョンって、いや、ストレートヘアが好きなのはもちろんのことなんですけど、ウォニョンって、このね、ちょっとオイリーな、ちょっとウェッティーな髪型似合うんですよ。なんでなんでしょうか。そういうこの顔のこの形なんですかね。顔の形によって、やっぱその似合う髪型、似合わない髪型、そして似合う髪質とかあるじゃないですか。ウォニョンはストレートで、オイリーな感じ、ウェットな感じがめっちゃ似合う。今回のだからミュージックビデオはもう一日中、今日のリアクション動画、一日中ウォニョンのオイリーでウェッティーな、とてもね、やらしい髪型をね、皆さんに見ていただきたいなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。行きましょう。しかもここ見た？みんな見た？ここ。いや、これ欲しすぎるやん、このキス。このチューが入ったこの手紙。いや、こんなんラブレターしかないじゃないですか。こんなんラブレターしかないじゃないですか。ね？これ欲しい。いいよ。いや、いい、ルックス。じゃあ、レイちゃん。いやいやいや、ほら、 I'm on my way 言ってますよ。 You're on my way、 You're on your way でございますよ。とてもいい曲。ここにね、ネットのね、有志あるダイブの方たちが和訳してくれたところをね、まあちょこっと乗っけてますけど、そこをね、皆さんね、意識しながら、そしてこれを見ながらね、理解していただけたらなと思っておりますが、とてもね、いい曲でございますので、見ていきましょう。よろしくお願いいたします。このユージンのいい部分で止まっておりますわ。中国やんね、なんで羽。
中に入ってきた。いいよ。かっこいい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 。サビがかっこよすぎる。この顔いいね。ガウルさん、ガウルさんもちょっとオイリーな感じ似合いますね。いや、この上目遣いされたら困っちゃいません？皆さん困っちゃいませんか？こんな女性に。164センチでしたかね、身長。まあ、女性の平均身長からしたらちょっと高めなんでね。まあ、もしかしたら、なんですか、こうそこまで上目遣いじゃなくなるかもしれませんけど、それでもこの顔されたらそれはもうたまりませんわ。もう1万円、2万円、あ、そうそう、10万円ぐらい出しますよね、これはすごい。ありがとうございます。いいよ。今のとこよかった、今のとこよかった。レイちゃん、look at me now。 このね、なんかこうやらしい感じ、ほら、look at me now、ルキみんなね、できません。もうこんなレイちゃん独特のこのボイス、いつも可愛いわ。ほら、ここ来た、ホワイト背景。これで揃いました。6人が揃いました。IVE でございます。This is IVE。IVE でございます。I have IVE でございます。いいですね。みんなもっともっとダイブで広がってくださいよ。サビ。かっこいい。今のオニョンの顔見ましたか、皆さん。こんな誘い顔されたらそれ乗っちゃいますよ。1万円、あ、2万円、そうそう、100万円くらい出しますよね、この顔されたら。いやー、いいよ。また飛行機や。ここいいな、みんなで歌ってるか、ここはもしかして。ここかっこいい。まあ、レイちゃんの独特ボイスいいですね、やっぱり。これがウーマンですよ。これが女性でございますよ。この力強い。結局やっぱりね、ダンスよりも女性の方が力強いでございますからね。女性はこう、そうそう、あなたに任せるわって言ってますけど、結局やっぱりね、なんかこう、一大事な部分やったら、私が頑張るから、あなたは私についてきたらええねんっていうね、そういう女性の方が多いと思いますよ。それをね、もっともっと表現に、もっともっと表面的に表現してる、この I'm Am。この曲がとてもいいですね。もう終わっちゃいますけど、終わっちゃいますけど、とてもいい曲ですよ。うっほー、ブラボー。ごちそうさまでした。ありがとうございました。皆さんどうだったでしょうか。ご紹介したのはこちらの IVE の I Am。 とても良かったですね。曲もさながらなんですけど、僕は言わせていただきたいね、アイドルオタクとしてあんまりその曲の感じであったりね、コンセプトを伝えるのはよろしくないなと思っておりますので、私は
アイドルメンバーの個人個人のね感想を伝えたいなと思っております。そこで取り上げたいのがそうモニョンさんとガウルさんのあのオイリーでウェッティな感じのあのセクシーな髪型、なんであんなに似合うんでしょうか。本当にねもうマジであんな顔されたらもう男はイチクロでございます。皆さんどうですか。男の皆さん、男性諸君がね、この動画を見てるか分かりません。どんな感じの人がね、見てるか分かりませんけど、私はとてもグサッと刺さりまして、やっぱりストレートヘア、性癖のユキヤンからしたら、ウォニョンさんと、ガオルさんのあの髪型、そしてあの、髪質、とてもやらしく思い、とてもね、興奮いたしました。とても良かったでございます。これからもっともっとあの、ストレートヘアがもっともっと流行ってくれたらなと思っております。はい。そんな感じでございますよ。おいおい、雪やん、そのストレートヘアばっかりこね、言うなよっていう方がいましたら、ぜひともコメントにね、書き込んでください。そして、あなたが思ったとてもいいシーンをね、コメントに書き込んで、皆さんとシェアハピーして共有していきましょう。よろしくお願いいたします。それ以外にも、あなたが推しているアイドルグループ、あなたが紹介してほしいね、動画、ミュージックビデオなどなどございましたら、お気軽にコメント欄に書き込んでください。よろしくお願いします。それではね、ご視聴ありがとうございました。最後までご視聴ありがとうございました。2回言っちゃいましたけど、忘れずにチャンネル登録、高評価、そして通知のあんまよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。ビキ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 。I am